昨夜9時に発生した大型の台風14号はマリアナ諸島付近を北上しています。中心の気圧は1000ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は18メートル、最大瞬間風速は25メートルとなっています。台風はこの後北西に進み、勢力を強めながらあさって水曜日から木曜日頃に沖縄地方に接近する予想です。沖縄地方では台風の接近に伴い、強風や高波、大雨などの影響が出る恐れがあり、早めの対策が必要です。今後の台風情報にご注意ください。